やっぱり総動員でした。皆様こんにちは。ナビゲーターのさくらです。今日もご視聴いただきありがとうございます。本日のテーマはこちらです。どう考えても部分的ではない動員にプーチン支持者からも批判の声。対象外の人間に招集令状をばらまいたのは一体誰？ロシア国営放送の名物司会者が面白い発言をしているようですよ。ウクライナ戦争に国民を駆り出す部分動員令が発令されてすでに1週間が経ちましたが、ロシアを去るロシア人男性の勢いはまるで弱まる気配がありません。それもそのはず、ほぼ総動員と言えるくらいの招集令状が今至るところにばらまかれているからです。プーチン大統領の演説とは話が違い、動員対象外の人たちにも次々に招集令状が届いており、動揺したロシア人男性が入隊事務所に放火したり、事務所の職員を銃で襲うという痛ましい事件も起こり、この問題が今ロシアを分断しています。国民の命がかかる重要な仕事にもかかわらず、この雑すぎるお役所仕事。これに業を煮やしたのか、プーチン大統領の熱烈なプロパガンダマシンである国営テレビの名物司会者が今回の部分動員令について苦言を呈する事態になっています。この問題、もっと騒ぎが大きくなればいいのですが。こちらではこのニュースの深掘りや考察、また海外からの反応など今日もしっかりお伝えしていきますね。9月28日付、CNN によると、ロシア国営メディアの司会者、ウラジーミル・ソロビヨフ氏が、このほどロシア当局による部分的動員の進め方を生中継で批判した。ソロビヨフ氏は、プーチン大統領を支持する司会者で、このような発言は異例。ソロビヨフ氏は25日の放送で、なぜ就業者や音楽家、病人、学生が招集されなければならないのかと疑問を投げかけ、これらの人は全員徴兵を免除されるべきだと指摘した。徴兵免除規定を無視して招集している愚か者は処罰すべきだ。彼らを処罰するだけでなく、真っ先に前線に送る必要があると述べた。ただ、プーチン氏への直接批判に踏み込むことは断固として避けたと報じています。今回 CNN が取り上げたプーチン大統領支持派のウラジーミル・ソロビヨフ氏について、米国務省は以前、ロシア政府のおそらく最も精力的なプロパガンダ担当者であり、ロシア大統領府であるクレムリンの情報戦ではかなり目立つ役割を担っていると指摘しています。そんなお墨付きのソロビヨフ氏は9月25日の日曜の夜、ロシア国営放送、ロシア1で放送された、ウラジーミル・ソロビヨフとの夕べというトーク番組で語ったある発言が今話題になっています。先の CNN の記事に補足いたしますが、この番組にはソロビヨフ氏と同様にプーチン大統領と近しい人間で、英語でロシアの情報を発信する RT、旧称ロシアトゥデイというのですが、その RT の女性編集者、マルガリータ・シモニャン氏も出演しています。ソロビヨフ氏は、私の電話とマルガリータ・シモニャンの電話にパニック状態に陥った知り合いからの電話がたくさんかかってきたと前置きすると、シモニャン氏はそれに続けて、学生、年齢制限を超えた人、病人、美容師、教師、ミュージシャン、二人の小さな子供を持つシングルマザーに招集令状が届いている、と、彼女の身の回りで起こっている状況を説明しています。個人的に女性が徴兵されていることは知らなかったのですが、確かに理論上、ロシアの法律では徴兵できるのは男女とされており、そう考えると動員令は女性にも届いて当然です。ただ、二人の小さな子供を持つシングルマザーは人道的にもかなりの無理筋ですよね。話を戻しますが、女性編集者のシモニャン氏は、政府の発表は軍の経験者だけが動員されるような印象を与えた。それなのに私の周りの戦争経験者には招集令状が届いていない。と、
あまりにいい加減な招集令状の配布に憤りを隠しません。とは言うものの、彼女はプーチン大統領が発表した部分的な動員について文句を言っているわけではありません。選別の仕方がいい加減すぎると現場の担当者のせいにしてるんですよね。そして司会のソロビヨフ氏は、彼らを罰するだけでなくドンバスの最前線に送れと。考えてみれば、今プーチン大統領は自身に降りかかる火の粉を必死に振り払っている状況なので、この二人の発言も一見動員令に反対の立場であるかのように見せかけて国民の共感を呼び、その上で今の混乱の責任はプーチン大統領ではないというロジックを使っているのかもしれません。深読みしすぎかもしれませんが、そう考えるとやっぱりこのお二人は文字通りプーチン大統領のプロパガンダマシン、ひょっとして支持されてしている可能性が高いようにも思えます。ただこの方々自身も考えてみれば今とても危ない立場なんですよね。それはさておき、一説によると徴兵事務所には動員ノルマがあるらしく、訪れない多くの人を見込んだ上で実際よりも多くの数の招集令状を配っているとか。もしこれが事実なら、ある程度の辻褄が合うように思うのですが、ただこれも結局政府側のことなので、プーチン大統領に責任があることは明らかです。この25日夜のロシア1の視聴率がどれくらいだったのかは分かりませんが、翌26日にはイルクーツクの入隊事務所で現場の担当者を狙った発砲事件が起きています。これ偶然とは思えませんよね。その他興味深い話としては、女性編集者のシモニャン氏が1905年、些細なことが我が国の歴史の中で最初の軍隊全体の反乱につながったことを思い出すべきだと発言したことで、これはすなわちロシア黒海艦隊の戦艦ポチョムキンで水兵たちが反乱を起こした例を取り上げています。ロシアで起こった戦艦ポチョムキンの反乱は歴史上有名な出来事ですが、発生したのは1905年6月の黒海の海上、そしてその前月5月には日本海海戦でバルチック艦隊が全滅したという経緯がありました。反乱のきっかけは戦艦ポチョムキンで出された昼食のボルシチです。ボルシチは見た目このような赤みがかったスープですが、世界三大スープの一つとも言われ、ウクライナやロシア、東欧諸国では伝統的な料理として親しまれています。このスープが昼食で出された時に、そのスープに異変を感じた水兵らが、肉が腐って虫が湧いていると文句を言うのですが、指揮官は黙って食べろと命令したということです。いろいろと伏線はあるのですが、この時指揮官が水兵を銃で脅したことをきっかけに水兵たちの不満がついに爆発、艦長や指揮官が射殺され、水兵たちが戦艦を掌握したという事件です。時間の関係で詳しくは述べられませんが、この事件は今から100年近く前の1925年に映画になっています。映画といってもこの頃は白黒のサイレント映画だったのですが、何でもこの映画はモンタージュ手法という手法を駆使した映画史上の傑作と言われています。特に有名なのは45分くらいから始まるオデッサの階段、これは市民虐殺のシーンになるのですが、このシーンはこの映画で最も印象的とされており、映画史上最も有名な6分間とも言われています。1時間ちょっとの映画ですが、かなり昔の映画なので、多分 YouTube で見られると思います。私はこの有名なシーンしかまだ見ていないのですが、撃たれた母親の手から離れた乳母車が階段を落ちていくシーンや、撃たれた子供を持ち上げながら銃で撃たれる母親のシーンなど、サイレントなのですが、それを思わせない表現力は名画ならではと思いました。あ、つい長く脱線してしまってすみません。話を戻しますが、女性編集者のシモニャンさんはこの戦艦ポチョムキンでの事件を例に挙げ、ロシア政府や入隊事務所は一般市民を不快にさせないようもう少し気を使うべきだと忠告しています。もちろん国営放送でいわゆるプロパガンダマシンとして活躍している彼らなので、市民の不満の矛先になることを避けたい意図もあったのかもしれません。
何せ入隊事務所まで銃撃されているのですから、プーチン側に立つ人たちは本当に今は気が気じゃないのだと思います。ということで、今ロシア国内ではこのような責任のすりつけ合いが始まっているのですが、これでは今までずっとプーチン大統領を信じてきた人たちが浮かばれませんよね。話をロシア国外に移しますが、イギリスの国防省は9月26日、ロシアは現在訓練の提供及び兵站の課題に直面している。ロシアで動員された兵士は低レベルの初期訓練を受けるだけで前線に送られていると発表しました。予備役のための装備や訓練トレーナーの不在が囁かれてはいたのですが、ツイッターや YouTube に投稿されるロシア兵の嘆きの動画を目にすると本当にゾッとしてしまいます。例えばこの動画はロシアの独立系メディアメデューサが9月27日に配信した YouTube 動画ですが、たった1日か2日で再生回数100万回を超え話題になっている動画です。この動画の紹介文を見てみると、動員された人々は自分たちで寝袋や薬を買わされ、錆びた武器を与えられたと不満を漏らしています。他の人は兵舎の床で寝ている人々のビデオを投稿しています、と綴られており、現地での悲惨さが伺えます。ロシア1司会者のソロビヨフ氏は、特別軍事作戦における様々な不備や不手際を指導層のバカどものせいだとしてプーチン大統領を批判していません。そして番組の最後には、ゼレンスキーは数えきれないほど人を見捨てている、あそこは死体だらけだとロシア軍がまだまだ優勢であると発言しています。でも現実はその反対で、プーチンは数えきれないほど人を見捨てている、あそこは死体だらけだというのが適切だと思うのですが、ひょっとして今私たちは嘘で塗り固められた特別軍事作戦とそれを支援するプロパガンダマシン、そして何よりプーチン大統領がゆっくり崩壊していく過程を目にしているのかもしれませんね。今回のニュースには海外からも多くの声が寄せられています。次にその一部をご紹介いたします。この人たちに一言言いたいです。毎日嘘を言い続けるのは辛くないですか？彼の主な仕事は失敗に対する全ての責任を支配層から遠く離れた場所に移すことに過ぎません。いつか彼も自分がプーチンの消耗品であることに気づく時が来るでしょう。私は東ドイツで生まれ、ベルリンの壁が崩壊する前の数年間はそこで育ちました。このビデオを見ると1989年に起こったことをよく思い出します。このシステムを直接批判した人は誰もいませんでしたが、行間からはその批判を読み取ることができました。ロシア人は今、当時の東ドイツ人のように鉄のカーテンに穴があればどこへでも逃げていくでしょう。ロシア政府の腐敗と無能さがこの戦争を彼らにとって勝てないものにしています。こんなことをやっていたらロシアではスケープゴート、責任を転嫁するための身代わりさえも使い果たしてしまうでしょう。市民を怒らせてはいけないって気づくの遅すぎです。ロシア革命が起こることを祈るのみ。人を前線に送り込み戦闘の訓練をさせる、これがロシア流。彼女は1905年に戦艦ポチョムキンで起こったことを警告していますが、ロシアはすでにその地点を通り過ぎ、1917年のロシア革命再来に近づいています。ロシアは長期的に自国を弱体化させるためにあらゆる手段を講じています。囚人を戦場に送ることで刑務所は空っぽになるでしょう。そして50歳以上を戦場に送ることで年金問題が解決します。ロシアは賢いですね。そしてロシア兵のための棺はありません。みんな行方不明で片付けられます。彼らは本気で自分たちが勝てると信じているのか、それとも賢いのにおバカさんみたいに話しているのか。60歳以上の人も召集令状を受け取っているようだから、彼も戦場に行けばいいのです。
ロシアというとても抑圧的なシステムの中では変化することは難しいでしょう。このまま破壊への道を進んでいくしかありません。日本にもロシアのプロパガンダを垂れ流す人間がいるのですが、その筆頭としてガルージン駐日ロシア大使率いる駐日ロシア大使館が挙げられます。こちらではツイッターで多くのプロパガンダを発信しているのですが、それに対抗する駐日クチシア犬使館というパロディアカウントをご存知でしょうか。このアカウントを解説すると、カタカナのロを漢字の口、大使の大の字にチョンを加えて犬としています。とてもユーモアのあるアカウントなのですが、このアカウントではボランティアの方がロシア大使館から発せられるプロパガンダを徹底的に笑い飛ばしています。このようにロシアの国営放送の名物司会者に対しても、駐日ロシア大使館の発信に関しても世界共通、みんな同じ感想を持っているようですね。このようなロシア国内の問題も引き続き追っていきたいと思います。皆様のご意見ご感想お待ちしています。たくさんのいいね評価やコメントはいつも私たちの励みになっています。今日も最後までご覧いただきありがとうございました。